白山桜太鼓、1991年、白山太鼓のメンバーが中心となりまして、白山桜太鼓の活動を開始いたしました。1996年、木山吹奏楽団と眠り君音楽協会の招待を受けて購読、2001年にはドイツで開催された民族音楽祭に国際青年週間に出演、山口平賀博覧会、NHK テレビ、山陽地方放送テレビなどに出演、岡山県を中心に演奏活動を行っていらっしゃいます。ジャンルにとらわれない和太鼓の演奏、郷土芸能の伝承、後継者の育成、音楽理論を基礎にした演奏を行っています。見ていて飽きない、もう一度聴きたいと思っていただける一体シングな演奏を目標に頑張っていらっしゃいます。どうぞ皆様、今後とも博物館博覧会をよろしくお願いいたします。では本日の曲、夏場へ、野台林の2曲でございます。ではお願いいたします。落ちるで。
いかがでしたでしょうか。八つ映え屋台囃子の2色を演奏していただきました。どうぞ皆様もう一度盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございました。
桜大根の中の桜バンドバージョンで2曲お送りいたしました。最初にお送りいたしましたのは飾り弦楽、そして今お送りいたしましたのは大地という曲でございます。いつもでしたらね、この発表したメンバーがずらっといるんですけども、まあ明日のお昼も私たちここで演奏することになっておりますので、今日はちょっと趣向を変えてみました。そしてゲストにですね、こちら先ほどから頭を振りながらかなり のハイスピードで叩いておりました、この楽器アフリカの楽器でジャンベと言います。見せてあげてください。
後ろの人にどうぞ。はい、この楽器ジャンベと申します。ジャンベを演奏してくれてます平田君と言います。そしてあそこに一人だけちょっとラフをして座っております。なんか長いね、上というか、なんというんでしょうかね、大きな木管楽器を持っておりますが、これはオーストラリアの、アボリジニという先住民族が使っていた、これが難しいんですよ、下からそうなんです。ディドゥリドゥーと、よかったかな、ディジュリドゥ、ディジュリドゥです。見えます皆さん、どうぞ一緒にスタート。はい、ディジュリドゥ、言ってくれてるような動画。はい、ちょっと音を出してみてください。永遠とねやりますからね、止めないと。なんかゾウさんの声にも似たようなね音を出します。これもいろいろと音程があるんですよね。はい、それではこれを演奏してくれてるのは松山君と言います。この二人が時々私たちのメンバーに加わってくださって、こう桜バンドをやっております。それではもう一曲桜バンドでお送りいたしたいと思います。これはうちのリーダーここにおりますが作曲しました、スシンという曲でございます。スシン、なぜスシン、津山信用金庫です。どうぞ。違うこれは嘘です。
橋の平原です。よろしくお願いします。皆さん上の方の方も一生懸命ね聴いてくださってたから手振って。それでは最後の曲になりますが、ねえでしょう。でも仕方がないんですよ。あと1曲しかないんです。ってことはないんですが、最後はですね、やっぱり各岩桜太鼓ですから、私どものテーマ曲をですね皆様にお聞かせしたいと思います。吉井川高瀬船太鼓という曲がございます。これはもう白山桜太鼓の前身、白山太鼓の時からある曲でございます。この曲を、これからですね高校生、新高校生、そして大学生で、また、今発表来たのが増えてきたでしょ。みんなで皆様にお送りしたいと思います。そして明日もですねこちらでやります。明日はですね保育園、小学校、中学校、高校、大学生、大人という形でですねたくさん のメンバーがいますので、今一番前に陣取っております、あそこにちびちゃんたちがいますけど、実は私ども角山桜太鼓のメンバーでございます。明日は子どもたちも出演しますので、どうぞお時間ございましたら明日12時からまた演奏しますので足を運んでいただきたいと思います。なかなかちょっと準備のかかりますので、もうちょっとおしゃべりしましょうか。今日は初めて角山に来られた方、もう今日で5回目だという方、毎日来てるんですか。1日からね桜も一斉にもう満開になっちゃいまして、今日は本当にいいお花見ができてると思います。それでは最後の曲、吉井川高瀬船太鼓をお聴きいただきまして、また美味しいものを食べて美味しいお酒を飲んでいただきたいと思います。それでは吉井川高瀬船太鼓です。どうぞ。
どうもありがとうございました。そして上のお客様、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、そしてこちらのお客様、ありがとうございます。皆さんどうもありがとうございました。各団桜太鼓、明日も12時からこのように皆様に太鼓を披露いたしたいと思いますので、ぜひ足をお運びいただきたいと思います。本日はどうもありがとうございました。各団桜太鼓でした。ちょっとそこ通路開けてあげてもらえますか。ちょっと通路開けてあげてください。すいません。本日はご来園誠にありがとうございます。ご来園のお客様に本日のイベントのご案内をいたします。サンドマル動物園入り口横の踊り場におきまして、ただいまより太鼓ショーが始まります。ぜひご覧くださいませ。はい、皆さんこんにちは。今日ものすごい天気が良くて、晴天でね、お花見日和で、そしてもうたくさんの人に集まっていただきまして、こんにちは。はい、それでは今日は私ども各団桜太鼓の、小桜をまず最初に聞いていただきたいと思います。もう保育園児から小学生、中学生までが集まって演奏いたします。それでは小桜の祭り、そして2曲目は、つばめ返しですね。つばめ返しをお送りいたしますので、どうか皆さんたくさんの拍手をよろしくお願いいたします。それでは行きます。祭りです。